本日は4件、ございます。まず1点目でありますけれども、弘前大学と取り組む健康の未来を変えるプロジェクト事業についてであります。市ではこれまでもさまざまな健康づくり施策を実施してまいりましたけれども、将来を見据えた健康のまちづくりのため、次代を担う子どもたちに健康教養を身につけていただくための新たなプロジェクトを開始することになりました。この度、青森県の短命県返上への取り組みをリードする弘前大学大学院医学研究科中地茂之教授の全面的なご協力をいただきまして、市立大湊中学校において11月21日から12月5日までの間で5日間にわたり健康の未来を変えるプロジェクト事業を実施することになりました。今回は当地域では初めての実施ということになりますけれども、新たな取り組みとして大湊中学校のご協力により多くの時間を取らせていただいて、出し活などの実習もふんだんに取り入れるほか、一部参観日と合わせて実施するとともに、全授業を参観可能ということでになっております。人が一生生きていく、健康で生きていくためには何が大切なのか、学び、試し、話し合い、考えて実践していく、そのようなそのような取り組みを期待をしております。今回はモデル事業というふうにしておりますが、来年度以降の本格的な実施を視野に入れ、この取り組みによりまかれた種が健やかに育ち、健康で長寿の町、元気なむつ市に向けてそれぞれの花を咲かせてくれることを願っております。次に2点目でありますけれども、むつ市地産地消運動協力展感謝祭の開催についてであります。今回で7回目を数えるイベントでありますけれども、むつ市のうまいを一度に堪能できるだけではなく、食卓に安全と安心を提供する地域産品の販売等を通じて、地産地消運動を PR することを大きな目的としておりまして、11月12日、13日の2日間、市役所開放エリアをメイン会場に開催することとしております。特設ステージでは、ムチュランファミリーのダンスライブショーやゲーム大会のほか、青森県看護協会下北支部によるむつうま健康展も同会場で開催され、ご家族みんなで楽しみつつ健康増進に向けた多彩な企画を用意しております。また、11月12日土曜日には、国内外でご活躍のパティシエ、江森博之さんが監修いたしました、一級入魂かぼちゃを使った新作スイーツの発表会を行うとともに、スイーツジャーナリストの平岩理央さんと私の3人でスイーツトーキングと題したプロモーションを行います。このプロモーションの中では、今回のその一級入魂かぼちゃを使ったですね、新作のスイーツの今後の販売戦略ですか、PR 戦略ですか、そういったことをお話しする予定になっておりますので、ぜひ皆さんお越しいただければというふうに考えております。また、下北ジオパーク認定の記念をいたしまして、認定記念のフレーム切手、これを数量限定で発売させて、販売をさせていただきます。次に3点目でありますけれども、むつ市教育大綱についてであります。この大綱は平成27年4月に改正されました地方教育行政の組織及び運営に関する法律によりまして、地方公共団体の長と、市長ということになりますけれども、それと教育委員会が教育の地域の教育行政について協議調整する総合教育会議を設置することとされまして、市では同会議を平成27年5月から6回開催をさせていただきました。総合教育会議の中では、むつ市の教育行政を根本から見つめ直し、長期的な視点に立って施策を実施するための徹底した現状分析と、それにより得られた客観的なデータに基づき、子どもたちの可能性を開花させるための実効性ある教育施策を積極的に推進することといたしました。具体的な取り組みの主なものといたしましては、小中学校の全学年で全国でもトップクラスの学力を目指すための明確な目標設定をするですとか、義務教育へのスムーズな移行のための
要保障連携のための協議会を設置するですとか、学校部活動のスポーツ少年団への移行を目指し、指導者の確保のための指導者バンクの創設を目指す。そして下北ジオパークについての学習を通じたふるさとへの愛着や誇りを育む教育の推進ということを内容とさせていただいております。この大綱の計画期間は平成29年4月から平成34年3月までの5か年としておりまして、施策の実施にあたっては PDCA サイクルの確立を目指し、実効性あるものにしてまいりたい、このように考えております。最後4点目でありますけれども、第2種放射線取扱主任者の結果についてであります。受講生の合否の状況につきましては、合格者8名、うち高校生は1名となっております。全国平均の合格率 30.5% に対し、一般受講生の合格率は 80% となっておりまして、昨年度に続き極めて高い合格率となっております。高校生を含めた受講生全体の合格率でも 32% ということでありまして、全国平均を上回り、高校生からの合格者も連続6回ということで更新をしております。さらに今回は受講生の中から第1種にも合格をされた方もいるということですので、受講生の皆さんのご努力、熱意のとおり、本講習会の質の高さを示すものだというふうに認識をしております。この資格は放射線を取り扱う業務を行う上で非常に重要な資格であります。原子力関連施設が多く稼働している陸奥下北地域における原子力産業に関連した新規事業の立ち上げや新分野への参入に欠かせないもので、就職や進学の際にも大きく役立っているものと伺っております。11月5日からはさらに平成29年度試験に向けた講習会を開催することになっておりますので、今後とも継続して地域の企業力向上と就業機会の拡充に貢献してまいりたいと考えておりますし、何よりも地域の人材は地域で育てるというような基本理念のもとに、これからもしっかりと取り組んでまいりたいと、このように考えております。私からの発表は以上です。